中年オタッキーです。今日はね、ちょっと最初にね、皆さんにお願いから、最近ね、爆発的に作品投稿が増えておりまして、本垢の DM がね、めちゃめちゃ混乱しています。で、作品投稿を、作品を投稿して、まだ、動画に出てないのに次の作品を投稿される方がものすごく多くなってまして、で、DM のね、順番を下から管理してるんですよ。で、それをやるとね、また上に上がっていっちゃうんで、もう順番がぐちゃぐちゃになっちゃうんで、作品がね、紹介されるまではね、投稿を控えていただくようにお願いします。ちょっとね、もう毎週紹介するのはね、無理になってます。そんなわけでね、ちょっと順番待ちをしていただく形になるんですけども、次から次に投稿されるとね、もう順番が後回しになってしまうんでね。で、どれを発表していいかもわからなくなってしまうので、ご協力お願いします。あと、俺のカメラのコーナーと、発表しなかったんですけど、やったやっちまったコーナーの、作品はね、中年オタッキー2の方に、俺のカメラのコーナーはね、最初から言ってたんですけど、中年オタッキー2の方に投稿してくださいね。本垢に投稿してもいつまで経っても発表されないっていう形になりますんで、ご協力よろしくお願いします。はい。それではね、今日の動画スタートしていきます。今日はね、このカメラ、これ、キャノネットね、QL17G3、これね、露出の精度がね、非常に高くて、テストを信頼できる形でできるもんで、このカメラでね、こいつ、これ、24枚撮りのね、ネオパンアクロス、これね、ちょっと前にも言いましたけど、お正月にね、ハードオフの高松で、100円で売ってたんですよ。15年前に期限切れになってたやつが100円で売ってました。で、それをね、どのぐらい感度が落ちてるのか、どんな絵が撮れるのか、試し撮りしてまいりました。それでは本編スタートしてまいります。はい、フィルム代がね、ボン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 値上がりして、期限切れフィルムがね、最近ね、脚光浴びるようになってまいりました。あまりにもフィルムが高いんで、もうフィルムなら何でもいいやっていう話で、期限切れフィルムでもね、なんとか撮りたいと。で、期限切れフィルムはね、保管の状況でもね、かなり、状態が変化するんですよね。保存状況が良ければ、そんなに劣化してないね、冷凍保存とかね、してないし、炎天下とかで置いてたらもうすぐにフィルムってダメになっちゃうんで、まあ、そんなわけで保管の状況が、どんな状況かっていうのでね、大きく、移りが変わってしまうものなんですけども、じゃあここでね、早速ね、この、15年前にね、期限切れになった、アクロスが登場する24枚撮りね。これちょっと以前にも言いましたけど、箱にね、カメラの北村の値札が残ってまして、315円って書いてありました。消費税込みなんでね、消費税 5% の時代でしょうから、300円だったんでしょうね。24枚撮りとはいえね、アクロスが1本300円で買えたんですね。昔は良かったんです。で、これ自体はね、15年も前に期限が切れてたんで、100円で買ってきたんですけどね。110、ハードオフだから100円か。税込みで100円。でね、このカメラに装填してね、一応ね、ISO 感度ね、最初100で設定して、次に50に設定して撮りました。で、今からさっくり上げていきますけど、最初の3枚が100で撮って、それ以降は50で撮ってます。なんですけども、今見てもらってるんですけどね、3枚目からも4枚目以降もね、あんまり変化してないんですね。これね、レシピ通りのね、現像時間で、現像してます。スーパープロドールをね、50
対50、1対1に、希釈しまして、24度で何分だったかな、もう忘れちゃった。最近すぐ物忘れがひどくて、レシピ通りに現像してます。で、これ本当に15年前のフィルムかっていうぐらい、綺麗な絵が出ました、保管状況が良かったのかな。でもカメラの北村のポップが貼られてるんで、おそらくね冷凍保存とか冷蔵保存じゃないんじゃないかな、もう常温保存なんじゃないかなと思ってるんですけども、結構ねいい絵が出ましたね。このテストねかなり予想外だったんですよね。もうちょっとね画質が、悪いと思ったんですけど、やっぱモノクロフィルムはね比較的強いんで、モノクロの期限切れ、特にねパッケージもんでねしっかりパトロネケースに入っとるようなやつは乾燥とかもしませんし、まあまあの絵が期待できるんじゃないかかなぁと思ってます。今回のテストね非常にね意外な結果になったんですけども、まあ安定してねこれだったら、モノクロの期限切れはじゃんじゃん手を出すぞって話になっていきますよね。まあ今回のテストはねたまたまかもしれませんので、このテストの結果を鵜呑みにすることがないようにお願いします。今回のテストは本当に非常に良い絵が出ました。写真の出来はともかくね、適当に撮ったんでね適当な写真になってます。はい、今日の動画はねこんな感じになっていきます。それでは視聴者様の作品の紹介の、コーナーになってまいります。はい、作品紹介のコーナーなんですけどもね、もうね、DM がぐちゃぐちゃになっちゃってね、これ編集にも影響してます。ズボラさんの作品からいきますね。1枚目、タイトルは2人。オリンパス OM1、レンズ随行 50mm、F1.8、フィルムがロモグラフィー100、ということでね、2人ということなんですけども、これ3人写っちゃってますね。もうちょっと絞り込みが欲しかったですね。2枚目がタイトルコントラスト、カメラフィルムはね、先ほどと同じなんですけども、レンズが随行 35-70F3.5 から4.5 ということで、これねズボラさんのねコメントで、この青空のね色は絶対に嘘っていうね、なんかこれ北村さんにね、CD のデータを取り込みを依頼したらしいんですけど、何らかの加工がしてあるんじゃないかなという、ことですね。確かにねこれ赤の色はなんかロモグラフィーっぽい色なんですけど、青がめちゃくちゃね濃く発色してますね。多分これロモの色じゃないですよね。僕もねロモのフィルム使ったことないんではっきりとは言えないんですけども、ちょっとね強いコントラストで、編集してあるような気がしますね。はい、ズボラさんありがとうございました。次が、キリタンポさんの作品を紹介。タイトルがね一つしかないんで、組写真扱いとさせていただきます。夕暮れの帰り道。リコー XR2、XR リケノン 50mm F1.7、コダックゴールド200で撮られているということです。1枚目も2枚目もね、通りの写真なんですけども、僕的にはこれ1枚目の写真の方が好きかな。街灯がね、ついたばっかりの時間、ということで、ちょっと周辺光量落ちが気になるところは気になるんですけども、これ周辺光量落ちじゃないのかな、この周囲だけ暗かったのかな、ちょっと面白い感じですけどね。2枚目はもうね、完全に光が、落ちてしまって、通行人の方のがもうコントラストが浮き上がってこなくなってしまうので、1枚目のね写真はいい感じで撮れておりますね。はい、キリタンボさんありがとうございます。次がねイクオさんの作品紹介。1枚目がタイトル小高い丘、2枚目のタイトルが春の日差しの中、
カメラニコン F3HP、ハイアイポイントですね。レンズがね、AI ニコル 50mmF1.4、絞りが F8 で撮られてますね。フィルムがネオパンアクロス2ということですね。これ1枚目の写真非常にいい感じで撮れてますね。これ、なんですか、あの木のね影がバッチリ入ってね、ちょっとね、動画に出てるのはね頭が切れちゃってますけど、これ動画編集、写真動画編集ソフトのね影響でね、これ本当は木が一番上まで入ってます、申し訳ない、ソフトのね不具合でね、2枚目はちょっともう一工夫欲しかったかな。僕だったら難しいですね。ちょっとアングルを変えるかな。ちょっと難しいですけど、通りの方、歩道ですか、歩道の方をね、メインにしていくかもしれないですね。もう一工夫があったらよかったかもしれない。一枚目はね、完璧ですね。はい、イクオさん、ありがとうございます。次がね、フリーマンさんの作品。リコー 300S。フリーマンさんね、動画でね、リコー 300S の動画作ってますけど、それで撮った、写真、ですね、iPhone で露出を測って撮影したということで、フィルムはね、ケントメアの400だったと思うんで、ケントメアの400、ここで書いてないんですけど、ケントメアの400だったと思いますね。お題がね、1枚目が何だったっけ、闇からの出口。2枚目がね、ちょっと一服ということでね、結構ね、ケントメア400、なかなか高いコントラストで撮れてますね。僕もね、撮り切っているんですけど、まだ現像してないんでね、ちょっと楽しみになってきました。好みとしては1枚目の写真の方が好きですけど、両方ともね、光を使ってね、いい感じの写真になっております。もうね、わかんない。2、3、4、どこ行った、どこ行った、あれどこ行った、あ、ドリームロコモーティブさんの作品ですね。もう順番がぐちゃぐちゃになっちゃってるんですね。これ、タイトルがね、横丁ということで、3枚組写真ということでね、カメラがね、キャノンオートボーイジュナ76、フィルムがね、コダックゴールド200、これね、モノクロ現像液 D76 を使って現像したということで、これ僕知らなかったです。カラーネガをね、D76 で現像できるんですね。まあ、入材、まあ、モノクロフィルムはね、銀、まあ、入材に銀入ってるんだね、カラーもね。初めて知りました。で、なかなかいい感じでこれ、撮れてるんですよね。よくあるね、廃墟写真みたいな感じの、要素も入っておりますけどね。これ、コントラストが素晴らしく、高い写真になってますね。驚きです。はい、ドリームロコモーティブさんね、ありがとうございました。今日の発表はここまで。もう待機者何人かわかんないんですよ。どうしよう、これぐちゃぐちゃになっちゃってるんですね、順番が。来週っていうか、この次の動画、今週中に撮ろうと思ってるんですけど、どうしようかなと思ってます。はい、次はね、俺のカメラのコーナーになってまいります。はい、俺のカメラのコーナー、なかなか好調ですけども、ちょっとね、落ち着いてきました。一番最初に、スケさんの、今回2人紹介します。スケさんの、作品ですね。ミノルタのね、ハイマチック E っていうカメラになりますね。これね、もうちょっと絞って、
った方が良かったか難しいとこですね。レンズにピントが来てない。これね、あの近くのものをね、撮る難しさですね。光はいい感じで来てるんですけども、特に高価でも希少なわけでもありませんが、個人的に気に入ってた一台です。今はもう手放しちゃったっていうね、もう、残念ですね。これ、持っていれば良かったですね。ハイマチックいい、結構いい写りするっていうんで、私もね、和高さんに提供いただいたハイマチック C だったから、早く使ってみようと思ってるんですけどね、たくさんありすぎてちょっと順番が回ってこないんですね。スケさん、ありがとうございます。次にね、一都市級さんの俺のカメラ。富士フィルムね、ファインピックス700。150万画素機、スマートメディアということでね、これ、なんかおもちゃみたいですね。こうして見るとね、もうデジタルカメラ、黎明期はね、こういう、ヘンテコリな形をしたデジタルカメラ結構多かったんですね。ただちょっと一都市級さん、もうちょっとね、映える写真でお願いします。ただカメラを撮ればいいというものではないというコーナーですので、映えるね、写真を狙ってください。かっこよく撮りましょう。はい、俺のカメラのコーナーはここまで。次はいよいよ新コーナー、やったー、やっちまったーのコーナーです。はい、やったー、やっちまったーのコーナーね、始まりました。ちょっと、前回言ってなかったんですけども、やったやっちまったのコーナーも中年オタッキー2の方にね、DM で投稿してくださいね。もうメイン赤がね、もう DM ぐっちゃぐちゃでえらいことになってますんで、中年オタッキー本赤の方に投稿してもね、ちょっと、いよいよ混雑してしまうので、和賀さんのね、カメラこれ出していきますけども、一眼レフカメラ詳しい人ならもうよくわかるんですけど、1枚目からよくわかるんですけど、もうミラーが見えてないですね。これミラーアップしてるんですね。ペンタックの MZ3 ハードオフのジャンクコーナーにね、1000円でねピッカピカのが置いてあったと。内部にね、プラのギアを使っていて、そいつが割れて使用不能なものが多いという情報が出回っているのを知っていたので、念入りチェックして電池も入っていたと。で、シャッターも高速低速しっかり切れてる、喜んで救出。しかし家に帰ってきたらまさかのミラーアップ。またシャッターが切れるようになったかと思えば30分の1ぐらいのスピードでしか切れない。動作が不安定で、いずれにしても実践投入は無理。ストラップとアイピースを ME に使用し、電池のおまけがついてきたと思うことにしますということで勇み足でくる。でもそんなにね、しつこくテストしないですよね、ハードオフでね。それはね、1000回ぐらいシャッター切りはね、いや、もう、絶対おかしな人って言われます。いや、延々シャッター切ってる、なんだみたいな感じで。大体ね、動く、よっしゃってね、すぐ買っていきますよね。これわかりますわ。残念でしたね。これ、今、我がさん、これ、文鎮ですか、もしかして。まあ、僕もね、文鎮がたくさんありすぎてね、半紙が何枚あっても足りないっていうぐらい文鎮がたくさんありますけど、今日のね、やったやっちまったコーナーはね、和賀さんの自虐ネタで、行きました。まあ僕がね出してもいいんですけどね、バラバラにしてるカメラの写真とかも出してもいいんですけど、それじゃ意味がないんでね、視聴者様ね、喜んで買ったはいいけど全然ダメだったっていうのもいいし、めちゃめちゃ安くて最高なカメラ買ったぜっていうのでもいいです。ぜひともね、写真付き分かりやすい写真でね、例えば、カメラ壊れてるんだったら壊れてるとこが分かりやすいようにとか、そんな感じで投稿していただけたらと思います。それで、中年オタッキー2の方にね、DM で送ってください。はい、今日の動画はこんな感じです。いかがだったでしょうか。どんどん新コーナーがねできてきて、そろそろね、新コーナーはストップしようと、しばらくこれで行こうと思います。なんかね、オールナイトニッポンのね、映像版みたいなノリになってきてしまったんですけども、DJ がね、僕じゃなかったらね、
全然無名な人間がね、DJ やってるんですけどね。次回の動画はね、ちょっとね、うんちく系の動画になるかもしれません。ちょっとうまく調査ができれば、そのフィルムカメラ、フィルムだけじゃなくて、フィルムカメラも高騰してるっていうね、話が結構上がってきてるんでね、それがね、ちょっと実証できるようなデータが上がれば、その話にしていこうと思います。データがなければどうしようかなと思ってます。はい、今日の動画は以上です。ちょっとね、全然ね、作品投稿も俺のカメラも紹介しきれてないんですけども、まだ紹介されてない方は次の投稿はちょっと控えてくださいね。本当に混乱してます。もう多分ねミスが出ると思います。そんな感じです。じゃあ次の動画もね、お待ちください。今日は最後まで見ていただきありがとうございました。チャンネル登録ボタンねここに出てきますんで、まだチャンネル登録されてない方はぜひぜひ、チャンネル登録してください。でほんでリンクがね出てきますんでね、お暇な方はお付き合いくださいませ。それでは次の動画までごきげんよう。さよなら。